おはようございます。ミッキーファームです。今日は2021年の11月の4日です。今日はすごくいい天気でもう暑いんですけど、今から玉ねぎの方を植えていきたいと思います。去年は玉ねぎ600本植えて大失敗したので、今年はリベンジしたいと思ってますんで、頑張りたいと思います。で、今日は、去年はその6畝作ったんですけど、今回は2畝200本植える予定です。で、去年失敗した原因はおそらく植えるのが11月の下旬で遅かったのと、あと植えてから、雨が全く降らなかったので水不足で、活着しなかって枯れてしまったということだと思うので、今回はもう11月の上旬ですね。で、この週末天気が雨予報なので、まあこれで雨も降ってくれるので、バッチリだと思います。それではご覧ください。今回は、これがもみじ3号、これ奥手ですね。これを100本と、もう一つのあちらの畝の方には、極早のチャージを、100本植えたいと思います。で、これ今日、ホームセンターで朝一買ってきた、新鮮な苗なので、まあ、この新鮮なうちに今日はもう完璧に今回は成功したいと思うんで、早く植えたいと思います。で、植え方なんですけど、株と株の間は10センチぐらいなんで、まあ、この拳の横幅ぐらいですね。なのでその間隔で植えていきます。で、あと、深く植えすぎないように注意したいと思います。
はい、それでは、植えれましたので最後に、表面にクンタンを、巻いていきたいと思います。これは、保湿とあと浴槽ですね、草が生えるのを防ぐ効果を狙って、巻きます。それでは完成しました。これであと週末が一応雨降る予定なんで、水をやらなくてもこのまま育っていくと思います。これでまあ様子を見ながら、やっていきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってますんでフォローの方お願いします。それでは、いってらっしゃい。